どうも皆さんこんばんは、吉村です。今回ですね、ちょっとサブミッションから入ろうかなと。というのも、なんかこの多分、しこめって読み方で合ってると思う。なんかね、なんかの広告でこの字がしこめってなんか、覚えたんだよね。で、多分しこめで合ってると思うんだけど、これ、ボスなのかな？なんか、非常にハレンチな姿をしているらしいのね。あ、と思ってね。やっぱハレンチってことはやっぱ見せとかないといけないのかなって。さすがに使命感に駆られたんで、行きましょう。おぉ、なんだこれ！これは、こいつの赤バージョンは見たことあるけど、こいつの青は見たことない。あー、ブレ咲いてくるマンか。めんどくさいね。非常にめんどくさいけど、HP、痛い！ HP 自体はそんな高くないけど、スタミナ削られていく男。はい。あれ？見て。武器が、青い炎をまとってる。こいつを攻撃すると青い炎をまとうんだ。これは何だろう？なんだこれ？おぉ！傘だ傘！これ体験版に出てた。体験版に出てたよね。多分、まだ合ってないと思う、体験版以外。はい。はい。結構弱いわ。結構弱いわ。この赤いの切ると普通に火属性まとうってことは、多分青いのもなんかの属性なんだろうね。ただその、攻撃力が下がるとかそういうわけじゃなさそう。これ普通の火だもんね。多分青も普通っぽい。入るよ。あー、これじゃん。ほんとだ、ハレンチだ。ほんと、ちょ、なんかめっちゃ出てきたし、 めっちゃ出てきた。これボス？でも姿が明らかに普通のやつじゃないから、まあ、ボスわけだろうな。ハレンチ、あ、ほんとだ。非常ほんとだほんとだ。ハレンチだけど、ハレンチだけど、これ何属性だ。これ氷属性臭い。はい。なんか布巻いてんのかな。ハレンチですね。非常に、これはもう一気にいくか。初見に貸したいしな。いくぞ。はい。はい。ちょ、当たんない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 、ない。ちょっと待って、やばくない？スタミナ、ね、すごい。布を巧みにつけ、ちょ、痛い。見てこれ。扉行けなくなってる。じゃ、やっぱボス枠なんだ、一応。一応ボスみたいですね。ちょ、動き早いな。動き早いな。はい。ひるんでくれるのありがたいな。ちょ、はい。はい。はい。危ない危ない。下段の構えで行く。下段の構えで行くぞ、早速。はい。せい、あ、ハレンチだな、近くで見ると。近くで見るとハレンチ。痛い、痛い。はい、はい、はい、はい。はい、はい、はい、はい。ハレンチ、ハレンチ、ハレ、画面が端になるとハレンチ。ちょ、スタミナないんで、これは一気に。ちょっともう回避力ないから。もう回避力ないって言ってんだろうがー！くたっぱ！オッケー、もうちょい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 。頑張れ、吉田。頑張って。回復もないよ。回復。ないよ。回復3つしかないっていうね。はい。はい。徳屋払い。あ、勝ったわ。あー、エドワード・ケリーだ。エドワード・ケリーに、あの姿にさせられちゃったんだ。非常にハレンチでしたね。仕込めじゃなかったね、全然。素晴らしい体をしてた。さあ、今度はメインミッション。で、前回の編集を見てもらえばわかると思うんだけど、結構ね、カットの幅を広くしました。1個のメインミッションにパート2個も使ってると、もう時間がやばすぎるんで、もう何パートいっちゃうかわかんないね、このままだと。結構もうカットカットして、その動画1個でボスを倒せるっていう、そんな感じにしていこうと思います。で、これはなんだ？つみれ落つ雪かな？つみれ、みぞれ？みぞれ落つ雪？わかんないな。まあ、これやっていきましょう。あれ果てた本能寺、夜ごと、女の泣き声が響くという噂もある。はい。まあ、やっていきましょう。おーっと、寒い寒い寒い。寒い寒い。さあ、まずは、ゴーに振るわ。もうひたすらこの俺、重量が重い装備つけたいんで、ひたすらこのゴーに振っていくからね、俺。待って、これアムリタじゃない？痛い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 、ちょ、強い痛い。今アムリ、え？買った！買ってぇな。これなんだ、アムリタだよね、これ。これどうすんの？殴っていいの？気配をたどる？これ壊れんの？ゼロダメージだ。
はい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 、壊れないね。開墾炎鎖来たん、無数の亡者どもの念が一体に渦巻いておる。まあそりゃね、やっぱあれだからね、本能寺の変が起きたところですからね。いやー出た、ベロリンガリスペクトマン、本能寺の変、本能寺の変、痛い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 、わ、範囲広いしな。本能寺の変、オッケー。パワーアップした回転の攻撃使っ、あ、もうスタミナ削れそうですね。はい、もうスタミナなくなるとひるみまくってくれるんで、トルネードアタック、死ぬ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 、やべえこいつこんな強かったっけ、やばいやばいやばい、スタミナがスタミナがアップね。はい、オッケー。夢夢消えると思うなよ。陰陽師の腕落としちゃってことはあれだね、陰陽師が鬼になるとあの姿になるっていう、そういう説じゃない。やっぱ陰陽師って力強そうじゃん、人間の時から。おお、なに、え、なにこれ、なんだこいつ、背中から何か生えてるから病院行った方がいいんじゃないの。さような、あ、こいつ硬え硬え、ちょっと普通のやつより硬い。はい、危ねえ。あ、でもコードパターン、コードパターンそのままそのままだな、見た目だけじゃん。痛い、見た目だけ強い、見た目だけ強い。オッケーオッケーオッケー、なんだこいつ、絶対こういうやつの影響じゃん。絶対これの影響じゃん。おー、なんか入ってきた。もうこいつびっくりすんだよ、痛い。しかも地味にね、攻撃はまると強いんだよ、動き早いから。これは火属性をまとっても壊せない。なになになに、なんか蝶々が、なにこれ、え、氷の蝶とはまた風流じゃな、常ならぬ存在が消えた今、なんぞ変わっておるのではないか。どういうこと。どういうこと、なるほど、わからん。あ、これ、あ、いけるいける、あ、なるほど、あの蝶々を倒すと変な闇のオーラみたいなのが溶けていけるようになるんだ。へえ、蝶々にそんな力が。結構マップ広いな、何してんのお前、下へ当たってんじゃねえ。まったく、鬼になっても泥棒の泥棒のあれは治んないのかお前。やべやべ、危ない危ない危ない。だからもう泥棒と、嘘つきと泥棒はね、死んでも治んないって言うからね。はいはいはい、死んでも治んないんじゃ、もう転生してきて、転生はよ、転生はよ。ええ、仕込めじゃん。なんでまたいるの、仕込めだ。うわ、完全に一致だよ、完全に一致。いやー、もうやだなー。まあ、ひるんでくれるのはありがたいんだけど、結構やらしいんだよねこうやって動きが。スタミナもがっつり削られるしな、うん、中ボスなんだよね、だから要するに。はい、あー動きが、やべ、めっちゃ動き遅い、なんだこれ、遅すぎ、おい、遅すぎ遅すぎ、仕方ねえ、ワンちゃん行くぞー。ちょっとここで死んでもら、死んでらんないんでね。はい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 。いけ！ワンちゃん！当たってない。よーし。なんで？仕込めここで出てくるんじゃ。別に行かなくてもよかったな。うん、また蝶々いるな。あ、こいつ、このクリスタル鬼？クリスタル鬼の近くに、ちょうど、ああいう蝶々がいるってことかな。結構なんか近いよね、距離。まあ、近いって言っても鬼自体結構いっぱいいるからよくわかんないけど、え、なんでこれはこの姿になっちゃったの。おー、なにそれ、新技披露するのやめてくれ。新技を披露していく鬼。はいはい、いや、もう、いや、もういいって、もうスタミナないって、もうスタミナ、あっ、アップね、ギリギリだった。もう戦略1個しかないよ。はいはい、これでまたどっ、置いていかないでくださいまし。はい、これでまたどっか行けるようになったはず。このような地で果てる
待って、マサカリ、これ、斧じゃねあれ、これだ。ああ、え、アラムシャのマサカリ、強い強い強い。しかも紫の字だから、いいね。結構特殊能力あるよ。中段構えの攻撃の記録消費軽減。なるほど。まあ、中段構えを基本使っていってるんで、いいんじゃない？で、この目玉小僧が、巨大化する前に、なんか後ろから出てきた。ちょ、やばい。攻めない。あー、石投げてる。やばい。ちょっと待って。倒せ。早く。よし。オッケー。で、こいつは？な、お前かよ。久しぶりだな、目玉。目玉巨人。久しぶり、マジで。はい。会いたかったまであるね。うん。再会を喜んでるまであるわ。やばい。こいつ！ちょ、ボディーブローで918ってやばくない？あ、なるほど。ここで落下攻撃しろってことか。オッケー。なるほどね。で、こっちに集中しろって。あれ、なんか鍵かなんか入ってそうだね。あの宝箱。はい。やべ。これさ、ちょ、パワーアップするのやめてほしい、ほんとに。はい。特用払いして。はい。危ねえ。はい。いやー、これ、えげつな HP の減り。こいつ。相変わらず攻撃力やべえよ、こいつ。はい。あ、気力全然削れないんじゃ、下段仲間でちょびちょび。やった方が多分いいよね。はい。下段仲間でさ、ダメージ強い割にさ、全然、あー、なにそれー、やば、下段仲間に使いやす。こういう敵には下段仲間にマジ持ってこいだな、もう。どんどん後ろ回り込んで、殴ってるだけで、ほら、もう見るよ。強っ。下段仲間強っ。おー、びっくりした。久しぶりだな。どれだ拍手。あー、かわいい。喜んでる。さあ、とっととアイテムだけ置いて失せろ。バイバーイ。さあ、なんかいいのは、あ、この玉なんとかってのあれだよね。確か体力全回復のやつだよね。あ、違う、これだ、これ、この紙なんちゃらってやつが体力全回復のやつだ。いや、しけてやがるな。血型の図鑑もあるね。何が出てくる？これでかいってことはベロリンガじゃね。合力のヤシャマル。おお、何、どこ、ずる。ここにセットして、横にずれて、せい。倒れちゃったよ。よし、オッケー。さあ、そしたらここだな。何出てくる？あ、ベロリンガか。あ、ベロリンガはもう多分大丈夫だと思うんだよね。こいつも、下段構えで、攻めるのが騎士じゃないかな。後ろに回り込んで下段構えでこう殴っていった方が良さげな感じするね。いや、バラバラ、そう、回り込んでベロ。ちょ、骸骨それ違うじゃん。骸骨お前それ違うじゃん。今真剣勝負だったじゃん。男と男の。男とベロリンガのさ、真剣勝負だったじゃん今ね。ね、あの骸骨さ、今多分あの真。さあ、行くぜ、ニッコロたち。下段の構え。じゃなくて、とりあえず中段の構えでこれやってみよう。はい。あ、強いな、やっぱ。今更だけど、強いんだけど。あ、いい鎧落とすじゃん。あれ、なんかめっちゃいいの落とすぞ。どうした？これは刀だね。菊一文字。あー、菊一文字って沖田総司の刀だよね。もう雷霧より強いよね、絶対。つかもう雷霧より強い刀いっぱい持ってるっていうね。いっぱい持ってんじゃん。もう全然気づかなかったんだけど。あ、超強いじゃん、菊一文字。しかも雷属性だし、これも。被ってる。ライキリと被ってる。あれ、でもビリビリはしてないんだ。へぇー。信長様の残せし大名物の数々、むざむざ眠らせておくは罰当たりというものよ。あー、ヌスットだったんだね。まあ、ヌスットが盗みに来て普通にあの骨になったと。で、問題はこれよ、これ。ここにあるってのはかなり意味深。ヤシャマルってなんか、聞いたことあるっちゃ聞いたことない。だから多分特別な人なんじゃないかなと。これは、やっとかんといかんでしょ。銃か。はい。銃刀の、うわ、かぶっとるなー。かぶっとるなー、この人。ほっ。はい。はい。オッケー。いいよ。来いよ。来いよ。来いよ。あ、来ないんかーい。
タミナを削れ。さようなら。あれ喋らない。別に特別な人でも何でもなかったわ。よし、これで破壊して、あの日さっ、私の心は常にあなた様と共になれど。誰が喋ってんの、誰が喋ってんのよ。はいはい、さあそろそろボスが来てもいい具合だけど、うわいるな、またまた目ん玉ゴリマッチョがいるな。あれ塗り壁じゃん。こんにちは。瞳の色をしっかり見るんだって。瞳の色、瞳の色、瞳の色青臭いか、青っぽい、青っぽい。拍手。な、怒っちゃってるよ。瞳の色でしょ。じゃあ黄色。あれ赤。塗り壁さん久しぶり。もう呼ぼう、犬っころ呼んで。はいはいはい、いけ犬っころ。倒した倒した倒した。オッケーオッケーオッケー。あれ敵倒したらゲージ復活するんだこれ。ほらゲージがまた蘇った。へえ、そんなのあんだ。行くか、行くぞ。え、 65 65、これ圧倒的強さですね。これ戦わなきゃダメだ。新乱丸、新乱丸、ちょっと読み方わかんないんですが、65は放っておけねえわ。チート発動一気にチートを発動していこうとこ。あっ、え、あっという間に切れちゃった、あっという間に切れちゃった。攻撃力高いからだな、きっと。来いよ。何やってんだ何やってんだ、いい加減にしろ。いや、ショートコントいいって。ショートコントいいって、そういうのマジで。はーい。はーい。え？え？忌まわにありて無言は無用。この身、最後まで信長様に捧げ。原始シリーズめっちゃ落とすな。このシリーズものを全部装備すると、まあ、全部じゃなくてもいいんだけど、何個か装備すると特殊効果が発動するっぽくて、どこで見れんだ？オプションかな？違うな。あ、こんな感じ。こんな感じでシリーズものは、こういう風にね、4つ揃え、5つ揃えって、まあ、揃えていくことで効果発動するみたいな感じですね。たださっきの原始のやつは、別にないね。特にないんだ。あるやつとないやつがあるんだね、シリーズでも。殿って多分織田信長に言ってんだよね。ってことは織田信長の妻ってあの人だよね。なんだっけ、千代じゃなくて、なんだっけなんだっけ、誰だっけ、知ってんだよな。結構信長系のさ、そのドラマ漫画だったりいっぱいあるからさ、それは知ってんだけど、誰だっけな、わかんねえけど。これもうさすがにこれボスしたくね。あ、ほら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 、さすがに。ちょっと横を調べてから行くか。いや、なんもないな。死体があるだけだ。これはろうそく。あれだね、僧侶を。じゃなくて、アムリターロストしても、アムリター落としても、これ使えば戻ってくるってやつですね。さっき、あー、やっぱ来たわ。自分プロポーズいいっすか。誰も来ず退屈していたところ、まともな人だ。まともに喋れるぞこの人。超かっこいいっていうか超かわいい。やばい、人型が。オッケーオッケー、やっぱボスは人型に限るよな。あんな雲の化け物とかわけわかんねえから。なんか凍ってんですけど。はっ、あ、すごい風だって。ちょっと待って。ああ、強っ！はっ！だが、下段構えを覚えた俺の前に資格はない。はい、はい、はい。はっ！はっ！うわ、声が、ぶわー言ってた今。人型ってことは、なんだそりゃ。あれ、ブーメランにもなんのかよ、あれ。ほい！人型ってことはスタミナしっかり削れ！
はいはい、オッケーオッケーオッケー。いや削るのきついかな、上段構えで行ってみる。はい、あっガッツリ削れんじゃん。おっ、あ、もうおしまいですかって言った今。すげえ、まともだよ。初めてまともな敵に出会えた気がする。さあさあさあ、2回目で貸したいですね。まあなんかさっき見た感じだとそこまで強い感じじゃないよね。うん、はいはいはい、うん、そこまで強くはない。はいはいはい、やばい、あやべ、いってえな今のが。やばいな、ちょっと待って。いやー、ブロブロブロ、すっごいじゃん。距離が近ければ近いほど連撃食らうってことか。あ、まだアムリタロストするのはちょっとまずいんで、アムリタだけ取って。ほら、もうこいつあれだ、スタミナないぞ。削れ、トゥー、危ねえ危ねえ、削れ。よし、嘘でしょこいつ普通にスタミナなくなっても攻撃してくる人だわ。これ絶対火属性効果抜群だろ。火属性つけてきてるよ。はい、うわうわ、これ強い。はいはいはい、あー、火が別に効果抜群ってわけじゃないんだ。強っこれ鬼のように強いぞ。これいった、なんなのダメージ。はいはい、あっぶねえな、ほっ、あっぶねえ、あぶねえ、よせよせよせ、ドゥワーじゃねえわ、ドゥワーじゃねえわお前。うわー、なるほど、あれは近くにいると走っても避けられないんだね。オッケーオッケーオッケー、はいはい、いや強い、俺は強いぞ。さあ回復がもう早くもなくなっていく。ちょっと回復ゲットしてくるかな。さすがに3つだと分が悪いような気がするんだよね。風じゃねえわ、風じゃねえわお前。はいはいはい、うわー、ちょっと回復持ってくか。さあ9個あるんで、多分これでどうにかなんじゃねえかな。下段の構えでいくか。下段じゃない、中段でいこう。中段で結構張り付ける敵じゃないんで、少しずつ切っていく感じにしていこう。怖い怖い怖い、おつけおつけ。回復は結構あるから落ち着いていく。これいけそうだな。はいはい、オッケーオッケー、やべ、オッケーオッケー、まず1つ目、オッケー、いいよ。はいはい、やべ、ちょっとバカやったな今。よけ、あー、あれホーミングもしてくんのか。あれ性能いいな、あのムーメラン俺も欲しいんだけど。よしよしよし、一発切る。はい、でこれ2発、12、当たんないんかーい、危ねえ。よしよしよし、いいよ、悪くはないですね。ここで上段の構えで一気にスタミナを削っていく。さらにせい、はい、やべ、あー、スタミナない、死んだくさい。ふー、やめて、ふー、ふーはよせ、ふーは。えっ、そんなこともできんの、すごい、人型なのにすごい性能いいな。よし削れ、よし削れ削れ削れ、スタミナないぞ相手は、削れ。うわ、スタミナねえのによく動くこと。はい、よし、半分切ったか。あー、コードボタン変わりましたね。ただ回復あと3つ、なんだそれ、これか。よし、オッケーオッケー、で一発切る。よせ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 、あっぶねえ、あと2個。はい、いやー、これガードしててダメだこれ。うわ、しかもあそこに上にいるだけでめちゃくちゃダメージ食らう。強っ、え、何こいつ、強くね、強ボスだなこれ強ボスだよ、やっべ、やばいやばい。ちょっと待って、ラスト回復。いや、なんだこれ、もうやるしか。これは強い、いや、これは強い、でも楽しい。海ボスとは違う楽しさがある。スタミナを削って、ここからここからここ、ここ突っ込め突っ込め、ほらほら、オッケーオッケー、ここからだな。で行くか、もうやっちまうしかない。はいはい、
さらに、はい、まだ行くぞ、はい、はい、よし、勝てる、勝てる、よっ、お前さ、お前さ、それはやばくない？はい、信じられないかもしれないんですが、今30回ぐらい負けてて、ちょっと尺的にもちょっとあれかなと思うんで、とりあえず、今回ここにしておきましょう。一番後悔してるのが、なんで俺序盤で戦略持ってっちゃったんだろうって。慣れてから一気に持ってて倒せばいいものを、最初に使っちゃうっていうね。いや、バカやった。もう戦略4個縛りが始まったから。これやばいね。これ2をやった人どう？こいつどうだった？何番目ぐらいに強かった？全部のボスで。いや、これやばいね。ちょっとサブミッションでマジレベル上げなきゃやばいかなと感じてきた。これはね、強いっていうより、理不尽に近い。これ正直。はい、次回、一発で倒せるかな。多分、集中するじゃん、一発目って。それで倒していきたい、もう。ガッとね。はい、さよなら。